おはようございます。おはようございます。おはようございます。どうもおはようございます。昨日楽しかったよ、ありがとう。おはようございます。眠い、まだ眠いよ。ガチの寝起きですか？いや、全然。1時間前に起きたよ。用意しないといけないから、ちゃんと歯磨いて、顔洗って、髪の毛セットしないといけないから、1時間前に起きてたよ。おはようございます。昨日は下北と準備をするね。9日泡が出るんですね。そうなんだね。多分来てた気がする、メールが前に。多分、うん、久しぶりだね。9日か、うん、おはようございます。おはよう、みんな。髪の毛切ったんや。そうだ、ちょっと前に切った。今日も遅くまでお仕事ですか？いや、今日は公演ですね。今日は公演でございますよ。エスコート。今日休みなんだ。いいな。お休みっていいな。今日は何曜日？今日何曜日？でも明日が握手会ってことは今日は金曜日だろうなと思う。うん、そうだそうだそうだ。泉ちゃん生誕祭昨日じゃないな。泉は一昨日だな。なんでこんなに早いの？夜できないからですね、普通に。はい、できないからです。明日のメットライフ寒そうね。多分寒いと思う、本当にらしいです。昨日何時に家着いた？夜です。12時過ぎ。12時過ぎでございますね。はい。福岡だ。いや、明日は埼玉だね。明日は行けないから5月1日再販取ります。ありがとう、待っております。ありがとうございます。明日の天気、名古屋は20度。そうなんだ、名古屋じゃないんだよな明日は。昨日はみおちゃんも東京にいたね。そうなんだね。5月1日の再販決まったの？決まったよ。4月8日からだよ。ちなみに明日の最後の音は21度ぐらいらしいです。21度あったかいけど、メットライフドームだから微妙なんだよね。普
通に埼玉だったらあったかいんだろうけど、どうなんだろうね。メットライフドームは北九州まで飛行機で移動、多分違うと思うよ、多分違うと思うよ。最近生の配信が不規則だな。まあ確かにできないから、夜に。そうできないんですよ。会場内はいつも暖かい気がする。でもあれなんだよね、半野外みたいな、あの閉まってないじゃん、なんていうの、穴が開いてるって、なんていうんだか、なんていうの、半野外みたいなそう、屋根があるだけ、それそれなの。そうなんですよ、だから暖房とか絶対効かないと思うんだよね。そう、隙間があるんですよ、吹き抜け。そうだから、だから、うん、あったかい格好した方がいいかもしれないよね、みんな。この季節にやる場所じゃない。おお。でもさ、なんかいつもより寒いもんね最近。だって桜の季節なのにこんな寒いっけみたいな。普通に寒いよみたいな、冬だよみたいな感じ。おはよう。このルーム久しぶりに来ました。この配信で71回目の視聴。ありがとうございます。数えてるんだね。すごい。根がない時代、野球観、野球見に行ったことある。すごい。屋根っていつまでなかったの？今は半袖。そうなの、今は半袖なのです。回数は見えるよ。そうなんだ、見えるんだね回数、知らんかったわ。今日から暖かくなるみたい。本当？よかった、よかった。別にちょっとね、一昨日ぐらいね、寒すぎて、一昨日？一昨日かな、寒すぎてね、もうね冬服着ていったもんだって。おはよう、おはようございます。あ、お花見する？しない。私はしません。多分、とりあえずお花見ってしたことないんだよね。うん。屋根はクラウンからセーブになった時かな。あー、そうなんだね。いつだわかんないけどいつだそれは。まあ、いっか。あ、20年前の1999年です。生まれてないじゃん、1999年だと。2000年だからさ、まあ、1999年の代の人だけどさ、まあ2000年生まれだから生まれてないわ。壁はいつできるのかね。ね、開閉式にしたらいいのに。ウィーンみたいな。なんかオープンカー的なさ、感じでさ。ウィーンってやればいい。CMS のメンバーとお花見行かないの。なんか、あれなんで、行く時間もないんだよね。ほんとに。行きたいって思うけど、行く時間がないんだよね、そのまま。多分ね、みんなが行けるようになる頃には多分もう散ってると思う。忙しいんですよね。あと5分で配信終わりですか？イエスイエスイエス。今日はなぜこの時間、さっきも言っちゃったけど夜ができないから。
ただそれだけ、それだけ、それだけです。理由はシンプル、CD 再販は4月8日からだね。スタンドバイユーの握手会再販は4月8日からだよ。野球場で握手会するってどんな感じ？え、どんな感じって言われてもなんか普通だよ。普通に、普通です。普通に机とか、なんていうの、ブラインダーみたいな、なんか縦じゃなくて仕切りみたいなのあってみたいな。まあでもそれだけじゃなくて、なんだろう、その始球式ごっこみたいなやつとかはできる。そう、握手会部分は普通だけど、なんか周りがちょっと違うかなみたいな感じですね。ちなみに明日も朝配信ですか？それはまだ分かんないんだよね。実は普段の会場より広く感じる？どうなんだろうね。どうなんだろう。分かんないや。でもそんななんか思ったことないけどな。そんな思ったことないです。そうだね、丸いって感じだけど。なんかあんまりなんか分かんないよ。広いっちゃ広いけど、でも別にって感じなんだよね。どこの会場が一番好き？ポートメッセじゃない？近いし、集合時間遅くなるし、その分移動時間が少ないから。ケータリングの関係センターかと思ってた。確かに牛タンは素晴らしい。牛タンは素晴らしい。埼玉ならスーパーアリーナ。いや、大きすぎん？めっちゃ大きいやん、埼玉スーパーアリーナ。でもそんなことないのか。名古屋と同じぐらい？そんなこともないか。めっちゃでかい。大きいよね、埼玉スーパーアリーナ。宮古メッセってどこ？宮古メッセってどこ？前 SSA で会ってたよ。そうなんだ、おっきい。 SSA 一回しか行ったことない。あ、わかんない、一回だけだっけ？泉って SSA 行ったことあるの。多分一回だけな気がする。あと1分ほどで出る？宮古メッセは京都。あ、そうなんだ。やっぱり京都っぽいな、宮古って言われれば。なんか宮古って言えばさ、宮古昆布食べたいよね。美味しいよね、宮古昆布って。コンサートだけ、そうなんです。コンサートだけなんですよね。当たり前だけど、サッカースタジアムって握手会場にならんよね。まあね、芝生あるしね。それだ、理由か分かんないけど。でも泉はサッカースタジアムね。また唐突に。そうそうなんですよね。あとはん、髪型は何もしないと。そんな感じ。そうですね。でもストレートアイロンはかけたよ。外資ホールは握手会よりコンサートやってほしいと思う。あれ、外資ホールで握手会ってやったことあったっけ？あったっけ？あったっけ、外資ホールで握手会って。
長石ホールといえば別にコンサートとかそういうイメージだからさ、あったっけ。甲子園でも握手会できない、確かに確かに。でもうん確かに。でも甲子園球場っていうんだっけ、でさ握手会するときはさ、なんか寒くもなく暑くもないときにやってほしいよねするならば。まあ多分しないと思うけど。配給の新刊買ったもうとっくに買ってるし、でも先を知ってたけど買っちゃってるよねやっぱり。テロップ出た。おあ写メ会とかあったんだ。へー、なんか外出といえばやっぱコンサートとかのイメージの方がすごい強いわ。13位クライムさんありがとうございます。あ13位クライムさんありがとうございます。12位がみなさんありがとうございます。11位が岩崎清さんありがとうございます。革命の丘の時、なるほど懐かしいな。もう革命の丘が懐かしいよ。10位モリリンフーイズミーさんありがとうございます。9位があずきさん。あれ飛ばした、あれもう分かんなくなっちゃった。13位がクライムさんでしょ、12位がミーナさんでしょ、11位が岩崎教師さんで、10位がモリリンフーイズミーさん、9位があずきさんありがとうございます。8位がダレンさんありがとうございます。7位が場所さんありがとうございます。6位がチーフさんありがとうございます。5位がマサポムさんありがとうございます。4位がハシさんありがとうございます。3位がシマちゃんさんありがとうございます。2位がタケシットさんありがとうございます。1位がウラウラさんありがとうございます。ありがとうございました。あー眠たい寝たい眠たい。それじゃまた明日、バイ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 、またね。おやすみじゃなかった、おやすみじゃない、それじゃまた明日、バイバイ、ありがとうございました、バイバイ、切ります、切ります、バイバイ、また明日、切ります。